はいどうも、G パラダイス店長高爺です。いつもご視聴いただきありがとうございます。高爺最近のお気に入り、今回は3本目ということで早速行ってみましょう。こちらは今年の7月に発売された GW-S5600U というモデルでして、2010年に発売されておりました GW-S5600 の復刻版になります。復刻と言いましてもそんなに古いモデルではないんですね。でもこちら G-SHOCK で初めてカーボン素材を採用した記念すべきモデルでもあるんです。今でこそカシオさんではカーボンのことを第3の素材と言って力を入れている素材ではあるんですが、その遥か昔にいち早くその先進の素材をひっそりと採用していたということで、こいつこう見えて結構すごいやつなんです。見ての通り、このベルトの中に軽くて強靭なカーボンファイバーをインサートしてより一層頑丈にしておりまして、でさらに裏蓋とか尾状にはなんとこれも軽くて頑丈な金属チタンを採用しているということで、このように時計全体で軽さと頑丈さを追求したモデルということで、その重さはなんと 47g と、まさに異次元の軽さを実現しているかなりすごいやつなんです。これは G-SHOCK 市場でも最軽量ということになっておりまして、未だ破られていないんですね。このモデルの大元、原型である通常のスピードモデルもですね、これはこれで非常に軽いんですが、それでも 53g ありましたので、そこからなんと 6g も絞ってきたってことなんですよね。この間発売された GA-2100 がカーボンコアガード構造にしてデジアナサイウスモデルとして 51g まで軽くしてきたんですが、こちらも検討むなしく S5600 には及ばなかったということで、発売から10年以上経った今でもまだその最軽量という地位を維持してるんですね。さらに驚くことに、これ電波ソーラーまでしっかり搭載してるんですよ。すごくないですか？電波ソーラーを搭載していながら、電波ソーラーのない通常のスピードモデルよりも、さらに 6g も軽くしてくるなんて、これ尋常じゃないですよね。もうまさにアンビリーバボーな世界なんですよ。本当にこれは究極の軽さということでして、このように腕に巻いても、もう何も重さは感じられません。本当に大げさではなく、何もつけてないような軽さなので、もうつけ心地とかも説明のしようがないんですよね。寝る時もこのまま外すの忘れちゃうぐらいですし、もちろんつけたままでも全く気にせず寝れちゃうと思います。電波ソーラーもついててこの驚異的な軽さで、未だこの軽さを超えるものは出てきてませんのでね。これはまさに軽 G ということで、名機と呼ぶにふさわしい G-SHOCK なのではないでしょうか。カシオさんではこのモデルのことをこう解説しております。素材の面で衝撃に耐える性能を追求したモデルです。水のテクニクスとの共同開発により、引っ張り耐久力に優れるカーボンファイバーを樹脂にインサートすることで切れにくい強靭なバンドが実現。ケース結合部分のバネ棒周り、尾状周り、有管などにまでカーボンファイバーをインサートし、細部にまで配慮しました。裏蓋やサイドボタン、尾状などのメタルパーツにはチタンを採用。裏蓋は鍛造加工を行い、耐衝撃性、耐久性を追求していますということで、どうですか？やはりこいつは軽さ、頑丈さというような腕時計に求められる実用性っていうのをとことん追求して完成された5600系の最終進化系だということになるかもしれませんね。で、この軽さ、頑丈さもすごいんですが、この全体のデザインもかっこよくてですね、このカーボンの特性でもある自然の美しさ、この折り模様を見事に活かして作られてるんですよね。普通の樹脂にカーボンをインサートしてしまうと、このせっかくの美しい折り模様が見えなくなってしまいますので、わざわざ表面の樹脂をこのようにスケルトンにすることによって、中の折り模様を見せるようにしてるんですね。で、裏面の方なんですが、今度は逆に肌への装着感を高めるためにソフトウレタンに切り替えてるんですね。このような頑丈さだけではなく、美しさと装着感まで並行して追求してくるといった、この細かい心配りが、カシオさんらしくて、ほんと素晴らしいバンドに仕上がってるかと思います。まさに究極の樹脂バンドと言っていいんじゃないでしょうか。で、このベルトの透明感を活かしつつ、全体の統一感を出すためにですね、こちらのケースの方も少しスケルトンにしていたり、この床感も妥協せず、ベルトと同様のカーボンインサートにしていたりと、統一感が半端ないんですよ。で、この印字もまた良くてですね、構造上当たり前なんですけど、中のカーボンからこの文字が少し浮いてるように見えるんですよね。それがまたスポーティーな感じでかっこいいんですよね。この構造では絶対文字を印字するべきでしたし、それをすぐ見抜いたカシオさんもほんといいセンスしてるなーって思いますよね。おかげさまでこのように全体にスポーティーなデザインに仕上げていただきまして、カシオさん本当にありがとうございます。いやー、かっこいいですね。ちなみにこいつの基本スペックはこんな感じになってます。実は私、高爺もですね、今回のおすすめシリーズ5本の中では、こいつが一番のお気に入りでして、最近は毎日こればっかりつけてるんですよね。疲れない、見やすい、狂わない、で、かっこいいと。4拍子も揃っちゃってますので、ほんとこの S5600 はおすすめですね。ぜひあなたもお手元で、この驚異の軽さを実感してみてはいかがでしょうか。はい、今回は以上となります。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。それではまたー。